では続いてはトコムコモディティフォーカスのコーナーです。ゲストを迎えしています。北信物産オンライン事業部チーフアナリストの山本武さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。山本さんには今日はゴールド金のお話を、そうです ね、はい、だいぶその気な臭い動きがですね出てますので、やっぱりゴールドにとっては、ね、今日は J アラートが鳴らなかったので、ドル円も少し円安気味で株もちょっと高いみたいですけれども、ゴールド少し安下がってますけれども、この北朝鮮情勢かなり大きなものとして、今年のゴールド動いてますので、これからもまだ、このテーマで上昇していくだろうという感じで考えております。あ、そうですか、はい。まずようやくを持ってきていただきましたので、そうですね、はい、ゴールド自身は2015年12月に、金融緩和終了でアメリカの連銀が利上げを再開した時に、大底をつけて、上昇すると、で去年、7月天井まで、大上昇するんですけれども、年末にかけては一旦大きな、調整安があったと、はい。でも2015年12月の底を割らずに、今回、北朝鮮情勢、あとは、9月序盤までのドル安、この2つのエンジンを背景に、上昇してきたということなんですね、はい。でご承知の通り、北朝鮮情勢かなり、緊迫度合いを増してきて、かなり緊張状態、拡大しているというような中で、今後もこの問題がもうそう簡単には片付かないんであれば、ゴールドというのは仮に短期的に調整しても下げは限定的だろうし、再びもう一段ステップアップした緊張の状態に入れば、さらに一段高を目指す可能性があるという状況にあると思います。はい、はい、分かりました。そこら辺が、最終的な結論なんですけども、その前にですね、ちょっと材料の評価をお願いしたいと思うんですが、そうです ね、まず21日に FOMC、はい、ございました。で今回12月に、利上げがされるであろうというマーケットの、これまでの、事前予想というのは大体5割程度、はい、5割を割っていることが随分多かったという状況なんですけれども、今回は、参加者中、11人、参加を支持ということは残り1回ですから、で4回っていう、あと2回やるという人も1人、過半数を大きく超える、メンバーが、12月の利上げということを支持しているということが分かったので、ドル円は、ドル高円安、で逆にゴールドは一旦下げるという状況がありました。で21日もの夜ですね、にかけてもこの状況は続いていたんですけれども、ちょうど21日の夜中、トランプさん、大統領令で新たな独自制裁を打ち出したということで、はい、この FOMC からこう一旦下落していた流れという、ゴールドが下落していた流れ、これにちょっとブレーキがかかっているという状況が、あるんですね、はい。それがこちらに、そうですね、メモ書きしていただいてます、はいはい。19日に、国連でトランプさんが演説をして、はい、かなり強烈な内容の、発言をしてますけれども、うんうん、21日の夜に、国連安保理の、制裁決議とは別に、独自の、制裁に動き出すと、独自制裁、これを打ち上げたということですね、でこれに対して北朝鮮側が激しくこう、反発しているというのが週末の状況なんですね、ですから本来でしたら21日未明の FOMC から、ドル高円安ゴールド安という状況に入ったわけですから、週末、22日も同じような動きになってもよかったわけですが、これにちょっと歯止めがかかって、週末、土曜日日曜日あるいは月曜日の朝、何か動きがないのかなということで、相場ちょっと横ばいに入ってたんですね、はい。ただ朝は、J アラートもならなかったということで、少し円安と、ゴールドは少し下げているという状況に今ありますが、それでも、FOMC からの流れというのが、加速していくというよりは、ちょっと、おとなしくなっている、北朝鮮情勢をやっぱりちょっと意識していると、利上げから北朝鮮
に関心が向くようになったそうですね、ということですね。無視できないということだろうと思います、はい、で最近のピークは9月3日の、水爆実験ですか、はい、それを受けた月曜日、9月4日、はい、ここが東京の最初のピーク で、うんうんうん、でドル建ての金利地震は9月の8日まで、上昇するんですけれども、その後はちょうどユーロが下がったり、まあ、北朝鮮情勢についてもちょっと一服感、材料的には縮小気味になってきたということで、調整安に入るで、19、20と FOMC があるということで、流れが少し、調整的な揺れ戻し的な動きでずっと来てたんですね。でそこに FOMC が12月利上げの確率が上がったということで、日足を見てみましょうか、今のお話。そうですね、はい、これが日足ですね、右端の、ちょうどピークが9月の8日、そこから70ドル近く今下がってるんですね、はい、でこの状態で、まあ、FOMC を迎えて下がったところがちょうどそこの、印をつけた安値ですけれども、はい、状況的にご覧になっていただくとお分かりいただけるかもしれませんが、ちょうど丸をつけたところですね、はい、もう一つ丸をつけたところ、3月の10日、はい、ここにかけてもちょうど2ヶ月間上昇して、一旦70ドル近くドーンと下がるんですね、はいはい、で12月というのは2回目の利上げがされたところで材料を消化して上げ始めたと、うん、そういうことですね、で3月からまた上昇で、4月6月と1300ドルを試すんですが、うん、抜けなかったんですね、はい、でこれを今回は北朝鮮情勢を背景とした上昇ということ で、ね、突破して大幅な上昇になったと、うん、ただ、よく見てみますと12月から2月への上昇と、うん、今回の、7月から9月8日への上昇ほとんど同じような規模、うん、で、あー、そういうことですね、その後の調整の仕方というのも、ほぼ似たような規模ですね、ちょうど今回半値戻し、半値押しが1281ドルにありますが、3月の時もだいたい半値押しのレベルまで下げて、次の上昇に向かっていますので、北朝鮮情勢これからもう一つこう緊張感が増してくるような状況になると、はい、3月10日から、上昇再開した時のような、うん、展開が、ドル建てのゴールドには期待できるんではないのかなというふうに、思っております、はい、もう一つ突き足を持ってきていただいてます。そうですね、突き足をご覧いただくと、ものすごい大上昇した後に、2015年12月まで下げたわけですけれども、これはまあ金融緩和と金融緩和の終了プロセスということですよね、はい、で利上げから、材料消化でゴールドは上昇したと、で去年1回、7月に天井をつけて下げる、でまた今戻してその去年の7月の高値に向かっているという状況にあります、うんうん、で下の方に赤い線で、三角形いろいろつけてますけれども、はい、これ大体8年周期ぐらいでゴールドっていうのは上がっていくんですね。ああ、そうなんですね。で、2015年の12月がちょうどこの周期の底に当たりますんで、この大きなこう波に乗って今上昇してるんですね。ですから、うん、去年の7月の高値ではまだ天井じゃないんではないかと。ああ、そういうことですか。ダブルトップで終わらないで、これ例えば抜いてくるというような状況も、北朝鮮情勢次第ではあるのではないかなというふうに考えているんですね、はい、分かりました。まあ、そして、東京での金なんですけども、はい、これは3月からほとんど横ばいで、まあ、150円幅で全然動かない状況、うん、まあ、そこそこ行ったり来たりはしてるんですけれども、そうなんですね、方向感のないのがもう半年も続いたと、はい、でこういう半年も続くような持ち合いというのは非常に珍しいんですね、うんうん、でゴールドの上昇と、円高とかだいたい拮抗しているというところで方向感がなかったんですが、8月の29日の、ミサイル発射騒動からドンと上がったと、うん、いうことです。で今持ち合いを上離れしてまだ一段高状態でちょっとジグザグしているところですから、うん、まだこれ天井というよりは一段高の状態を足場固めしているような雰囲気に見えるんですね。それと、9月4日の高値を、その後に、東京金円建ては抜いてますけれども、うん、これはゴールドが、8日に高値をつけた後下げているのにもかかわらず、うん、円安によって上がってるんですね、はい、ですから、円建ての金というのはゴールドが上がるか
思いっきり円安になるかどっちかですけれども、そういうことですね、うまい組み合わせがつなが、うまい組み合わせになると、ゴールドが下げ渋ってる時に円安が来ればそれで上がると、で北朝鮮情勢でゴールドがドンと上がればそのエンジンで上がると、そういう意味で関東にハイブリッドという言葉を使ったんですけれども、そういうような状況で今高値圏をキープしてますんで、まだこれ上の可能性も十分あるのかなという感じがいたします。もう少し長い、足でですね、これ週足での、そうですね、東京金、週足でこの丸をつけたところですね、同じようなことが、2014年の11月にありました。ここですか。これも4ヶ月、今日の持ち合い、ほとんど動かないことがあって、そこからドンと上がると、この時は日銀の、黒田バズーが第2弾と言われた、長期金融緩和の2つ目ですね、それをエンジンにしてドーンと上がったと。ゴールドはまあ下がってる最中でしたけれども、円安で上がってるんですね、でその時の、持ち合い上っ離れの仕方と今回非常に似てますので、でなおかつまだこれ始まったばかりという可能性もありますので、多少の乱高下はあるでしょうが、まだこれ上値がある可能性も考えとかなきゃいけないなというふうに考えます。北朝鮮リスクを背景に、ニューヨーク金の上昇、そうですね、そして為替の円安と、そうですね、いうこと、それハイブリッド相場、そういうことになります。これからやってくる、ということですね、なかなか面白い展開になりそうですね。そうですね、なかなかもう半年も動かなかった相場がやっと動いたということですから、ですか、まだまだ、同意ついた状況が続くと思います。わかりました。ありがとうございました。北進分散オンライン事業部チーフアナリスト山本武さんにお話を伺いました。以上トコムコモディティフォーカスのコーナーでした。